農学は私たちの食卓に並ぶ食料の生産を中心とした従来の生産農学をベースに、持続可能な社会の構築に向けて新しい農学の学びを強化した学問です。農の知識は今や医療や商品開発にも応用されており、生き物の力を最大限に活用することで社会はもっと豊かになります。東京農業大学の中心となる学部が農学部です。農学科、動物科学科に加えて大自然と生活の場をフィールドとした生物資源開発学科とデザイン農学科の4学科体制となっています。1年次に農学部の学生全員が行う農業実習は、広大な厚木キャンパス内にある充実の各施設に加えて、キャンパス外にあるフィールドも最大限に活用して行います。座学だけでなく、実習を通じて農学部生としての自覚と自信を養うことができます。キャンパス内外にあるフィールドには植物、動物、昆虫や微生物も限りなく存在しています。キャンパスそのものを生きた教材として活用できるのです。農学科では農作物だけでなく、土壌や微生物、収穫後の保存技術から流通に至るまでを学びます。動物科学科は家畜だけではなく、犬や猫などのペットについても科学的に学び、人の暮らしや医療に貢献します。生物資源開発学科では植物、動物、昆虫の生態系から遺伝子レベルまで生物の多様性を理解します。デザイン農学科は食と脳の多面的機能を研究し、食料問題、環境問題の課題に対処し、持続可能な社会をデザインします。さまざまな生命と関わり、食を、命をいただく大切さを知る、そして脳を私たちの生活に役立てていく。ここでの学びが将来のヒントにきっとつながる。